口の中で溶けてなくなったチョコレートの感触を思い出している。箱の中にはもう何もない。手は口に添えて、手はお腹の上に添えて、一日の終わりにはまたそれを恋しくなる。舌の上に残る溶けたチョコレートの温かさ、そこにあったわずかな形、柔らかく確かに同調する夢のように。大胆でしかし未成熟な形を保ちながら、一体それはいつまで続くのだろうか。ここに残った者たちだけで朝を迎えることができると思っている。